現在グループでは今回、世界で初めて洋上風力建設向けにコメット社製の新型 MSPE60 トンを購入することになったよ。社員のみんなでイタリアまで研修に来ています。コメットの MSPE 自走式の多軸台車ですね。108軸買わせていただきました。今後の仕事のためにコメットさんの機械の特性や、使用方法を学びに来ました。今後のパートナーシップ、仕事を円滑に進めるためのコメットさんとの関係性を深めてきました。コメットさんの MSP 自走式多軸台車の特徴として、1軸あたりの積載能力が他のメーカーに比べて高いっていう特徴があるので、今回購入に至りました。コメットさんの新しい機械、他のメーカーでは見られないような構造だったり、特徴を組み合わせて、今後の仕事に活かせるよう、実際の現場の作業に使えるような技術を学んでいます。現在グループでは重機オペレーターを募集しています。興味のある方は LINE や DM でご連絡ください。